ロサンゼルスドジャースへ移籍を果たし、新たなチームメイトから歓迎の声が止まない大谷翔平選手。ドジャースで2023年シーズン36本のホームランを放ったマックス・マンシー選手も、大谷選手の加入には喜びを隠せない様子を見せています。移籍発表前には、大谷を迎え入れられたら最高だね、彼とチームメイトになりたい気持ちでいっぱいだとラブコールを送っていたマンシー選手。念願のチームメイトとなれた今、マンシー選手は大谷選手へあるコメントを残しています。僕は彼のことを尊敬してる。このように語る真意とは一体何なのか。今回はマンシー選手の大谷選手への本音、大谷選手の言葉についての米メディアの特集記事など、気になる話題を余すことなくお伝えしますので、ぜひ最後までご覧ください。怒軍逮捕、マンシーが大谷へ本音爆発。2023年シーズン36本のホームランを放ち、ドジャースの勝利に大きく貢献したマックス・マンシー選手。以前から大谷選手に対してはリスペクトを向けていたようで、移籍が決まる前には、大谷をドジャースに迎えられたら本当に最高だね、それに疑いの余地はないよ、彼は投手としても打者としてもどちらでも信じられない選手で、私は大谷のチームメイトになりたい気持ちでいっぱいだと興奮気味に語っています。そして12月、ドジャースへの移籍が決まると、地元のラジオ番組で喜びをとろ、なんてこった、これはすごい金額だと感じたと契約金に驚きつつ、このスポーツで毎日のようにクールなことができる選手は本当に少ない、大谷は間違いなくその一人だ、何をするか予想がつかないと称賛。さらに、大谷のためにトレーニング施設を急いで改修しないといけないかもしれない、あと警備員を少し増やさないといけないと思うと、大谷フィーバーを予想し笑いながらコメントを寄せました。また、以前から大谷選手の言葉をリスペクトしていたようで、以前から彼の謙虚な発言や野球に対する姿勢には感銘を受けていたんだ、彼のインタビューの英訳はよく見ている、誰よりも野球を愛し強靭なメンタルを持ってる、誰もができることじゃない、だからこそ彼について近くで学びたいと思う、このように語っています。マンシー選手も絶賛する大谷選手の言葉、米メディアもその言葉を取り上げた特集を組み、その記事を見た多くの人の心を動かしたようです。米メディアが大谷の名言を大特集。たとえチームがポストシーズンを逃しても、全力でプレーすることを忘れない大谷選手。一体野球に対してどのような気持ちで向き合っているのだろうか、 MLB ファンからはそんな疑問が多く飛び交いました。そんな大谷選手のマインドを米メディアが特集し、多くのファンの心を動かしているようです。翔平、大谷は野球に取り組むにあたり、自分をゲームの中の選手くらいの感覚で楽しんで取り組んでいます。練習させたらその分成長するし、その姿を客観的に見ることができるといいんですと話し、誰よりもプレーを楽しんでいる。さらに大谷は過去の手術の影響で投げることができなかった頃、投げれなかったら打てばいい、自分は打つことができて運が良いですと発言していて、野球がプレーできることを前向きに捉えていた。この発言は全米の野球ファンからも、一つがダメならもう一つで頑張ればいいという気持ちになって頑張れるのは大谷だけだろう、彼のメンタルには驚きを隠せないと絶賛の声が上がっていると、アメリカでもその発言が称賛されていることを伝えました。さらに米メディアは、大谷は過去のインタビューで、何よりもプレッシャーのかかる場面で結果を残すことが楽しいんですよね、目標設定であっても自分にプレッシャーをかけるためにギリギリのラインを設定して、それを達成した時により喜べるようにします、成果が出ないと面白くないなって感じてる人が多いんじゃないかなと、根気よくやらないと成果につながらないこともありますし、辛いと思ってやめたくなるのが人だと思うので、それでも頑張りたいなって思える何かがあるなら、その時点でもう幸せじゃないかなと思います。何を達成したいかはその人次第で、僕にとってはそれがたまたま野球でしたけど、それが別の仕事の方向に向いているのであれば十二分に幸せなことだなと思いますと答えていて、彼のマインドはすでに実業家や哲学者の域を超えていると思う、おそらくこれは多くの人間が理想とする考え方で、
その考え方が唯一二刀流で成功できる大谷という人間を作っていると称賛を込めた文章を綴りました。そして米メディアは大谷選手がドジャース移籍時に話したある感謝の言葉にも着目し、全米を感動の渦に巻き込んでいるということを大きく報じているようです。大谷選手の感謝の言葉に米メディアが感動。6年間在籍したエンゼルスに別れを告げ、強豪ドジャースに移籍することになった大谷選手。しかしエンゼルス側が、大谷なら恩を感じて残ってくれると思っていた。エンゼルスは大谷の要求に全く応じる姿勢を見せなかった。と報道したこともあり、多くのファンからエンゼルスへの批判が集まっていました。そんな時、ある米メディアが大谷選手のエンゼルスに対する発言をピックアップ。メジャーで二刀流に挑戦させてくれたエンゼルスの皆さんには本当に感謝しています。この6年間は本当に忘れられない大切なものになったし、これからもエンゼルスには恩を感じ続けます。とエンゼルスへの感謝の言葉を取り上げ、大谷はエンゼルスが交渉で満足いく評価を出さなかったことなど、まるで忘れてしまったかのように感謝の言葉を発表している。我々もこれまで楽しませてくれたエンゼルスに感謝すべきではないだろうか。と記事を公開しました。すると、エンゼルスへの批判は沈静化し、エンゼルスもいろんな事情を抱えているからね。6年間で二刀流のスーパースターを育てたことに感謝。プレーオフ進出はできなかったけど、エンゼルスは大谷を二刀流として使い続けたよね。と逆にエンゼルスを許すような言葉が飛ぶことになったのです。このようにエンゼルスへ称賛の声が飛ぶこと、大谷選手も望んでいることで、エンゼルスへの感謝の言葉一つで世間の反応まで変化させるというのは、大谷選手の影響力を感じます。そしてもちろん大谷選手の言葉に対して感動を覚えたファンも多いよう、ドジャースの入団会見で何よりも先にエンゼルスに感謝の言葉を残したことに対し、まずはドジャースへの思いよりも先にエンゼルスへの感謝を口にした大谷はさすが、本当に心からの感謝が読み取れるよ。メジャーリーグには前の球団への批判を残して移籍する人も少なくないというのに、ここまで完璧な人間は存在しないだろう。翔平と同じ時代に生きていることを感謝しないといけないね。と絶賛する声が聞こえています。このようにアメリカの世論まで動かしているんじゃないかと錯覚させるほどの大谷選手の言葉。この報道と同時に過去の大谷選手の謙虚な発言も取り上げられるようになってきました。謙虚な大谷の言葉に米メディアが驚愕。大谷選手といえばとにかく謙虚、そんなイメージを持っている人も多いのではないでしょうか。それはアメリカでも同様で、米メディアはこれまで幾度となく大谷選手の謙虚な発言を取り上げていました。時は2022年、前年にシーズン MVP を獲得していた大谷選手に、多くの米メディアが2年連続での MVP 受賞を期待していました。それでも大谷選手は個人目標のことを聞かれても、そんなことよりも勝ちたいという気持ちが強いです、勝利に貢献した結果個人タイトルを獲得しているというのが理想ですかね、とコメントします。するとあまりにもチームに目が向いている大谷選手について、米メディアは、翔平、大谷は欲望というものを忘れている、今年は何を聞いてもチームの勝利という言葉しか聞こえてこない、きっと彼は大スランプに陥ってもチームが勝てば心から喜ぶだろう、と報道。さらにエンゼルスの地元放送局の解説であるマーク・グビザ氏は、大谷選手に単独インタビューした時の話を持ち出します。俺はこの前大谷に話す機会があって、エンゼルスのチームのことについて尋ねていたんだ。すると大谷は、このエンゼルスというチームはマイク・トラウトのチームなんだ、僕がどうこう決めることはなくて、トラウトがどうするかで僕らの動きが決まるんだよ、と話したんだ。大谷は MVP プレイヤーだ、たとえ偉大な先輩がいるといえど少しは傲慢になっててもおかしくはない、でも大谷は未だに入団した時の気持ちからほとんど変わっていないんだ、と衝撃的な謙虚さについて語りました。するとこのグビザ氏のエピソードを聞いていたアナウンサーも、大谷の言葉には感動させられてばっかりだね、とコメント。このエピソードを聞いていたファンからも数えきれないほどの驚きと称賛の声が届いたことでしょう。それにしても大谷選手の言葉を聞くたびに感じる謙虚さ、どこまで人間性が素晴らしいんだろう。
と声を上げたくなる気持ちもわかりますよね。ドジャースに入ってからも我々の想像を上回り、さらに尊敬の思いを強くさせてくれることには違いありません。2024年シーズンは勝利を手にした大谷選手が残す一つ一つの言葉にも注目していきましょう。視聴者の皆様は大谷選手の言葉で記憶に残っているものはありますか？ぜひコメント欄で教えてください。プレーだけでなく言葉でもファンを魅了する大谷選手、メジャー第2章となるドジャースでの活躍にも目が離せません。最後まで見ていただいた方はグッドボタン、チャンネル登録いただけると本当に励みになります。次回も他では見られない熱い情報をお伝えしますので、チャンネル登録がまだの方はぜひ登録ボタンを押してください。最後までご視聴いただきありがとうございました。